人生版タイガーファンディング志願者募集中、詳しくは概要欄から。さあ皆さんこんにちは。本日は久しぶりに22時ちょうどからお送りできます、インスタライブのお時間でございます。さあ、本日もですね、10時5分もしくは300人の方にお越しいただいた時点でインスタライブスタートになります。さあ現在はですね、90名の方に、お越しいただいております。さあ、本日は10時5分 JJ 君もジャガーさんもいますので今日はですね3名でお送りすることができます。 JJ 君ちょっとちらっと見る、はいはい、はいはい、いや今日もね、早速ヤフーニュースに、JJ 君とのツーショットで出ましたけども、そしてジャガーさんもなんとおっと最初からジャガーさん久しぶりに、じゃあジャガーさん先発いきますか。お前が邪魔なんだよそうですよね、僕は向こうにちょっと退散してちょっとこれなんか、はい、氷入れたグラス持ってきて、はい、まあ、若干マネージャー化してる感じがありますけど最近。皆さんこんばんは、ジャガーコタです。今日はですね、どうだな、今日ね、まあ昨日試合だったので家でのんびりしてたんですけど、今、ご飯食べに JJ は違うとこフラフラしてたので、昨日だとトマンという韓国居酒屋さんに行って一杯今飲んできたんですけど、その前にね、今日家にずっといたから、なんかブルチャンネルをずっと見てたのよ。その時にやっぱりあのちょっと視聴者の方があのプロレス分かんなかったら申し訳ないんですけれど、ブル中野のブルチャンネルを見てた時に、まあ懐かしい顔ぶれが次々出てきて、ダンプ松本編を見てたんだよね。まあちょっと前に撮ったから去年か一昨年か分かんないけど、ちょっと前のやつだと思うんだけど、いろいろな出来事、そんでやっぱり軍団なので、ああいう極悪同盟とか国門党とかなんか当時あったと思うんだけど、まあダンプにしてみればやっぱりまあクラッシュギャルズがライバルなので、その中でそのまあ極悪同盟というトップとしてやってた時のまあいろんな苦労を聞いた時に、まあ結局は私はそのやっぱり私は個人一人でチャンピオンで軍団を組んでないので、一人で住んでるわけで、やっぱりペアでも軍団を組んでても、まあいくら怖いとはいえでも人がいるっていう意味で悩みがっていうか大変な苦労をしてるんだなっていうのをそのブルチャンネルと聞けて、なんかすごくこう思うことがたくさんあったんだよ私の中でね。だから私の当時の私は人は関係ないと、自分だけはしっかりやってればいいっていう考え方で住んでたけど、みんなの場合はダンプの場合は軍団組んでたし、クラッシュガールズの場合は2人で組んでたので、そういう中でやっぱそれぞれに当時若いから今は分かるけど当時は分からなかったことっていっぱいあったりするじゃない。だからそういうのを聞いた時にすごく新鮮だったりして、やっぱ私一人逃げだなって勝手に思って、自分のことだけしっかりやってればいいんだもん。当時は別にコーチでもないし、後輩を別に、あの、面倒見なさいっていう、なんていうのかな、あの、ルールもあるわけではないので、まあ、後輩は勝手にほっといたし、自分は自分のやるべき、あの、チャンピオンを守るために頑張ればいいやって思ってたから、みんなのそういうのを聞くと、あ、そういう二人だとそうなんだ、三人だとそうなんだっていうのを、改めて知って、なんか私の中では新鮮だった、うん、で、あのダンプの話を聞いてもね、いろんな苦労して悪役を徹したというのを聞いた時にも、いや本当にプロフェッショナルだと思うし、なんかその時にやっぱ家族にも迷惑かけて、基本的にはダンプちゃんはあの優しい子なので、悪役に徹するのは相当な気持ちを持っていかないと残れないっていうのがあったんだろうね。そういうのを今新鮮に聞いた感じなのかな、うん、
そしてネットフリックスではなんだっけ、もう出た、いや、しまへんよ、ダンプ松本物語が、あ、そうだね、うん、ちょっと私いつ放送になるか分かんないんだけど、ネットフリックスでダンプ松本っていう題名か分かんないんだけど、うん、ダンプ主役のドラマがあると思うので、ユリアン、ユリアンがね、夏ぐらいじゃなかった、確かに、うん、ダンプの役はユリアンがやって、うん、アスカの役が剛力さん、うん、あやめさんで、ジャガーさんの役もいるんですね、なんだっけ、から沢さん全然わかってない、うん、うん、まあとても人気のある女優さんが、うん、まあ一番辛さが綺麗かな、私の役だから、じゃあ皆さん写真も、じゃあしょうがないからアスカとこの感じ、これ単なるスリーショットじゃん、これは問題ないよ、わかんないけど、いや、わかんない、あのアスカの事務所が文句言うかもしれないけどまあ言わない、まあ同じ事務所だったのでまあ言えるもんなら言ってみろって感じだ、ね、まあ投稿してね、見せていただいて、そうそうね、あんたでかいね、アスカと同じくらいの170cmじゃんぐらい、うん、アスカもそうだからそれで一人チビ、いや懐かしいね、お前私にそっくりだな本当にこれ見てやば、よかったねダディになくて、じゃあなみなみのこれを飲みまーすこれって何でしょうかねいやこれですか、リスは書いてジョウンデイ、ジョウンデイ、韓国のお酒です、2024年しか書いてない、でもやっぱり女子プロブームになってきたのかな、ちょっと嬉しいですね、書いてきた、うん、まあでもさ、やっぱり当時の女子プロファンの人を含めね、うん、絶対もう興味津々ね、見たいよね、うん、当時よね、やっぱり、いや当時の人も今の人も見たいと思いますよ、スターダムのファンの人でも当時の女子プロレスどうだったんだなみたいな、昭和の時代だけれども、うん、やっぱそれが築き上げたものもあるのでね、やっぱりね相撲がすごかったじゃないですか、人気、ね、当時ね、あ当時じゃないドラマ、今ドラマ僕もすごい人気あったんですよ、うん、話題になった、名前代弁サンクチュアリ、超運命、違う、ジョウンデイはジョウンデイ、俺だよ、ジョウンデイ、俺でボケても今ね、ジャガーさん分かるな、何言ってんだろう、分かんなかったね、サンクチュアリがすごかった、聖域だったかな、うん、いやだから女子プロも今ブームだから、ここでバーンとまたね来る可能性、ジャガーさん何してんですか、ジャガーさん何してんですか、だんだん飽きてきたから、はい、そろそろ変わるので、木下の出たの、い、今の医療状況、出場時間10分なんかね、話が詰まった、もう、まあ、じゃあまた後半また変わりましょうかね、いやもう疲れて寝てるかもしれない、だってさ、ジョウンデーをここまで飲んだんで、これ一緒にするでしょ、どうだい、じゃあ交代します、もう変わりますさあ、MC 交代します、じゃあ、医療なんとかから、そうですね、まだオープニングやってませんから、これからですから、あ、そう、JJ 君も考えてありますから、じゃあ頑張って、考えてありません、全然ありません、ありません、甘いね、ちょっとね、さあさあ皆さんどうも、ね、こんばんは、そういう人、何いいじゃん、そういうことね、ブーちゃんと書いたのやめなさいよ、なんでさあ覚えてない、わけわかんないほんまに、いきますか、 JJ 君すいません、聞いてますか、どう、はい、土地東の真似、何にわかんないよ、なんで土地東の、それ力士の真似やろそれ、さあ行きたいと思います、医療法人リミ理事長、鎌倉女子大学教授、木下博一です、はい、こんにちは、埼玉新都心の医者、深し食いすぎ、それ俺のことだろうな俺のことということで、よろしくお願いします、しお願いします、いや、深し食いすぎって、まあこれ食べてるだけですよ、いいじゃないですか、ね、食べたって、でもこれね、俺ね、うん、はい、多分ね、第、うん、2波です、第2波、ね、ふがしを食べるのが第2波です、はい、ちょっと覚えますよ、あ、前に引っ越す前の時も、はいはい、ふがし食いすぎて、はい、なんかもう飽きて、はい、超湿気だと思ってるの覚えてますかね、多分ね、第5波ぐらいです、そんなめっちゃ、そうです、この波がありますね、波が、ええ、ふがし、美味しくて飽きて、美味しくて飽きて繰り返してますね、美味しく飽きて、美味しく飽きて、うん、いつかはコロナ禍みたいな、この第7波、12波みたいな、いや、まあわけわかんないですけどねまあね、無理やり言ってますけども、でも、今日はジェジ君出てくれまして、本当に出たくなかったんですけど、うん、なんてこと言うんだお前は、もう、まあ知らないからね、はいはい、出るしかない、うん、でもね、最初にまあ話すこととしては、ジェジュ君
テスト終わりましたね。いや、まだ接客期間中。いや、嘘をつけたの。どう考えても終わったから帰ってきたんでしょう。はいはい。もう決まりました。はい。で、テストの話全然しませんけど、どうだったんですか。まあ、しなくていいかな。どういうこと、どういうこと、どういうこと。で、単純に、はい。まあ、勉強不足って思う。あら、来たか、思うでしょ。思うと思うよ。思うでしょ。はい。実は、帰ってくるときもしてましたからね、はい、見てないと思う。入学時から着々と下がってる感じするんですけど、そんなことないですね。いや、私もそうやと思うね。そんなことはないですね。うん、それ気のせいです。はい、気のせい。はい。気のせいの。ということで、うん。コロナ情報。え、もう終わり？さっとコロナ情報。もう終わり？コロナ情報行きましょうか。そうかな。コロナ情報ってあんのいっぱい。ありませんけど、まあ今日割と話考えてあるんですけど、じゃあ医療情報いきますか。うん。うん、医療情報その1はですね、今コロナどうなっているのか、うん。ヤフーニュースでも見たんですけど、ついにコロナ少なくなってきました。おー。ジャガークリニックも実は今週に入ってちょっと減ってきました。ねえ、かわいそう。いなくなっちゃった。いかげんね。はい、お願いします。映ってませんけど、お願いします。で、その代わり、インフルエンザ B 型がぐっと増えてきました。終わらないね。あの、発熱外来。今日も満員です。すいません、なんで横向いてるんですか。いや、コロナは映るから。まあコロナは上がってきたんだけど、10%もしかしたらピークアウトしたのかなっていうか気持ちと、インフルエンザまた再上昇、この時期ですよ。もう2月も中旬なのにまたインフルエンザ流行という。でも普通の風邪もあるんでしょ。まあ半分ぐらいは普通の風邪ですよ。ああ、それならまた安心だけど。はいはい。お前、それでお前がいないから。まあまあいずれにしてもですね、発熱した方は、まあ、発熱外来の受診を、おすすめしたいところであります。しかもね、あの、ジェジュ君、レッドブルの匂いがめっちゃします。香水よりいいだろう。いやいや、ですからね、感染症っていうのが、皆さんもう終わったつもりでいるかもしれないけど、まだまだって感じですよ。まだまだって感じです。現場はそんな感じです。さあ、ジェジュ君、次の話題言ってもいいですか。どうぞ。うん。じゃあちょっとね、最近ネットニュースを見たことをお話ししたいと思うんですけど、今日ヤフーニュースで見た話題なんですけど、 YTV って方は多分読売テレビなのかな、あれ読売テレビのネタなのかな。僕は、相撲が大好きで、東京場所のわかります？維持員っていうのは、あの砂かぶりといって土俵の周りの席ね、これを2席持ってます。たまり会ってさ、東京ではね、400席あるんですよ。あの、砂かぶりって席が400席あって、その中の69席だけの、さらに、セレクトした、された集団、たまり会ってあるんですけども、そのたまり会のメンバーでもあります。それなんていうか知ってますね、皆さん。はい。このメンバーの名前あるんですよ。名前。はい。実は、はい、スターアライアンスメンバーですよ。スターアライアンスメンバー、ANA じゃねえか、それ。違うよ、それ。違う。このフリー、お前気がつかなかった、今。だって元々ダイヤモンドでしょ。そう、ダイヤモンド。いや、それはいいんだけど、そんなことは。まあ、でも話脱線しちゃうんだけど、はい、いや、なんでかっていうとね、読売テレビかな、YTV。これ間違えてますよ。うんうん。日本の国技は相撲ではありません、皆さん。うん。何匂い嗅いでんのか、おい。よくね、なんか国技、相撲とかなんとか言ってる人めっちゃいる。未だにテレビでも言ってる。もう間違えてますから。何回も。プロレスですか。あ、それも違いますね。ああいいですか、皆さん。僕、文部科学省に電話して聞いたので間違いありません。え？いや、ってそんなびっくりしたいいですか、皆さん。日本の国旗は？日本の国旗は日の丸です、ね。そうですね。日本の国歌は？国歌は君がですね。ですね。日本の国技は？国技はありません。正解です。ああ、その通り。国技ないんです。日本には国技ない。これが正解、はい。だから相撲は国技じゃないんですよ、皆さん。なんで誤解してんのかな。国技館でやってるから国技と思ってる方いらっしゃるけど、違いますよ。相撲は国技ではありません。興行です。相撲は興行なんです。僕はね、たまり会のメンバーでもあるし、まあ、はっきり言いますけど、そんなハードル上げる必要あるんですか、相撲に。なんかすごい厳しいよね、相撲に対してね。そうなの？なんでこんなにいろいろもう話題になるんでしょうかね、相撲がね。どんな問題だったの？例えばさ、今あれですね、北青鵬の問題ありますよ。白鵬さんのお弟子さん。北青鵬が先場所、初場所、急に休場したんですよ。おう、これおかしいでしょ、幕内北青鵬。いや、おかしいおかしい。怪我したわけでもないのに急に休場したんですよ。うん、おかしい。まあ、それは、まあ、今後答えが出るんですけど、まあ、ある程度知ってますけど、言えませんのでね、まだね。うん、ある程度知ってますけど、まあ、言えませんけど、ちょっとまずいね。うん、
白鵬さんの立場はまずいね。だってあれでしょ、うん、北西流、北西方、北西方、北西方は、うん、幕の内弁当でしょ、幕の内ってだけ上がってますね。弁当ではありませんね。違うんだ。そうなんですよ。まあなんかいろいろあるみたいですね。まあまあそうなんですよね。これお話できないのはちょっと辛いんですけども、ありますね。そして、まあ個人的なことですけども、本日かな、訃報が、入ってまいりまして、うん、今、まあビール飲んでますけど、ちょっと落ち込んでおります。私の師匠、先生、まあ、生涯で、まあ最も尊敬する人物かもしれません。恩師であります、東大の、名誉教授、眼研の元院長、武藤哲一郎先生が、お亡くなりになられました。